ヒカキンゲームズ。ポニョンハロー YouTube。ヒカキンゲームズへようこそ。どうもヒカキンと。どうもサイケンです。ちょっと掃除機の音聞こえてますけど、これはスルーしてください。ちょっと今ビジネスホテルで朝なんでベッドメイキングが始まってるので、ベッドメイキングタイムでございます。ムイムイ言ってるぜ。ウェイトメイキング。あ、ちょっとよ、うんといよ。で、ちなみに、セイキンが今回ベルダンディとヨルムンガンドそうで、なんとパスが一切振ってません。そう、一切振ってません。でも前これで勝ったかも。ただ、ナナミとベルダンディで HP は多いから、そう、クイーンバタンだと迷ったんですけど、ちょっとね、やっぱストライクショットとかね、あと、友情コンボもクイーンバタフであんまりこう、キラーっていうのはないんでね。そう、安定するけど、安定するけどね。神キラーにかけましょうということで、そういうことにしました。神、キラーもう、もうヨルムンガンドは上に挟むためだけに連れてきたんで。そうね、とかいつゾンビ苦戦してるけどね。どうですか、ヨルムンガンドはワンウェイレーザーなんで。あ、これはこれは下斜め上か、上、ね、これ突破ですね。突破けどゾンビいけますね。じゃあ思い通り。いや、しょうがない。今のは生きてた、ね、今のは多分タス食ってるとみたいな感じだね。だだ、ね、あー、3体倒したいけどもいいか。ここであえて欲を外してとか言いながら倒してやる。ダメ、僕死んじゃう、死んじゃう。3体倒してます。復活しませんよ。よっしゃ。よし、オッケー。ただこれ、ただきつい、ね。縦勘でいこうか。もうまあ、縦勘で地味なやつでいこう。そう。超微妙だよね、これ、いけるかどうか。多分いける感じだよ。超微妙ですけど、いきます。ベルダンディ。ベルダンディ。よっしゃ。これぞベルダンディ。ベッドマイキングダンディ。ベッドマイキング。あ、ガイド撮ってる。オッケー。オッケーオッケー。これガイド出るミートがあったよね。あー、いや、毎回ガイド出るんじゃねえか。ないか。出てほしい。別だけでも倒したいね。よし。よし。はい。あ。はい、倒しで。あ、倒し。あ、ガイド出てますから。ハートも取りたいね。ハートも取りたい。ハート取ろうか。下から行こうか。ハート確実に、あ、こうだ、こうだ。ガイドが使えてない。こうで行きます。はい。おい。ハートつけすぎる。大丈夫大丈夫。よし。危ねえ。さすがガイド。ガイドのみ、お願いします。誰にガイドの見て。でもあったでしょ、強すぎるでしょ。だって強すぎる。いつでもカンカン入れるじゃん、ね、確実にあれ塗れるからね。まあ、でもその代わりキャラは弱い弱いとかね。それでも関係ないじゃん、身じゃダメじゃん。あ、それじゃあガイドのガイドモンスターストライクショット。ストライクショットガイド、スピードアップ&スピードパワーアップ、そしてガイドが出る。いいねいいねいいね。ヨルムンガンド弱いからね、結構当てても大丈夫なんだよね。ああね、タス振ってないから、ね、そう振ってないから。振ればまあ結構強い。振ったらどこまでいくんだろうね、攻撃力。プラス5000くらいじゃなかったっけな。あ、そんないくの。あ、そんないくの。3000とかではなかった気がするけどね、多分。ん、おっしゃ。よし、オッケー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 。これは大丈夫でしょ、4匹倒したかな。大丈夫よし。はい、オッケー。これ、ヨルムンさんだったりする感じ。よっしゃ、ダルソンです。あれ、難しいね、意外と。むずいね。横勘でどうですか。真横勘。角度つけなくていいと思う。上で抜けないもん、ほとんど。抜けてもどっちかに引っかかるでしょ。よっしゃ、素晴らしい。OK。 ちょっとヨルムンガンドってストライクショット遅いんだね。遅いね、一番遅いね。ヨルムンガンドを、あれだ、下に配置してほしいんだ。オッケー。下の真ん中。下の真ん中？そう。この後中ボスで。どうやって配置する？どうやって配置する？それ一番ダメ。薄くさらなってく。
こうやってもどっちに止まるか分かんないから。そうですね。うすげえすげえ。いや遅いんだ。遅っ遅っもう一ターン、もう一ターン、もう一ターン、ちょっと、ためを頑張って。よし、ベルダンディは横間、横間。横間で。うん。下がっていく？いや、下がってかなくて。別に下がらず。うん。斜めに当たるとこれ倒しちゃうからさ。オッケー。やべ、やべ、これ斜めやべえな、ちょっと。多分、大丈夫。そう信じるしかない。イエーイ。はい、よろしくお願いします。下に配置で。そうだね、ヨルムは遅い。多分レッチさんのもう頭にうるるっこつっみたいな感じ。もうちょいつけてもいいんじゃない。遅かったじゃん。こうね、もうちょっとつけてもいいよ多分。うん、あ遅っ。あやってる、あやってる、つけすぎた。でもこれすぐこうこうおお、まあいけるじゃない。こう下でいけるよ。僕のちょっとあれが悪かったっすね。位置マネジメントができてないな、これは。そうだね。あーゾンビの方行きます。そうだ、よっしゃ。いいね、ヨルムさんが痛かった、ちょうど。で、アベルダンディ横カン、こいつら倒す。うん、もうゾンビがね、いないから。で、次で、僕汚いやつ。おぉ、トゥルルなった。テロル、トゥルルなった。ちょっと痛波。痛波。痛波。痛波降臨で、痛波痛くて。痛波。痛波。おっしゃ。いい、いい。これで、ヨルムガンドで、左壁行ってから下がってくる感じ。業務放送入ってます。業務配送、はい。え、どこ？左に軽く当ててから下下がった。下に下がる、こういう感じで。うん。カンカカンなんだよ。カンカカンなんだよ。よっしゃ！オッケー。で、この2体に当たると大体真ん中に入ってる。いいとこ行った。これがテキーラだったらね。そう。でも、こいつも強いよ。おぶち抜いてくださいって言ってるよ、これ。ぶち抜いてくれ。ブーン！うんうん。いい。ほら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 。効いてる。で、次、ベルダンディも。ぶっち抜きで。どっち？いやもう3体に当てちゃって全部当て、これ、うん、こうですね、右から。こう来てこうだ。これいけますね。それだと薄くない？かぶれこういうこと。うん、いけ。おっ、よっしゃー。回転します、回転します、回転します。まあまあ大丈夫。よし、まだこれかぶってるね。おっ、そのままにしよう、そのままにしよう。よし、あーよし。あ、これ縦感の方がいいかな。当てかんのがいいかな。いいかもしれないね。下手したら。普通に斜め強いからさ。うん、強いやったら弱点結構食らうからな。はい、あー、何やお前。弱点ってこれどのぐらいの 1.5 倍とか食らうの？そんくらいじゃない。うん。これどうする？もう次の次で突破するからハート取っていいよ。取る。うん。あ、下当たった。それも全部溜まってる。ここでは使わない、なんとかして。よし、で、ヨルムンガンドこの位置のまま生きてー。わー、超完璧な位置に。完璧だな、ここにいたら。ヨルムンガンドを使わずしてもうこれで突破したい。うおっ、あー、そっか、トンビ倒してないから。ただ、いいぞ。いいね。ベルダンディ、ベルダンディ、ベルダンディの打ち方。斜め当てて下来てもゾンビとかかな。上斜め縦に。うん、こう、で、で、で、右、右、右。あ、こういうこと。つけすぎかな、このぐらいとか。よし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 、3体倒した。倒した？あ、3体倒してる。いいですね。あれ3体倒してない、1体しか倒してない。いや、ここにもいたでしょ。あ、いたか、そうか。え、上のゾンビ、食らわしていこうと思います。あ、上に回せ。あー、くっそー。ヨルムンさんが動くときが来てしまった。ヨルムンどうしよう。ヨルムンさんでも横勘とかでいいんじゃない。横勘っていうか、そのなんか右行かないやつ、その挟まる系とかさ。挟まる相手だ。タラランって感じで。よっしゃ、狙い通りよ。あー、神の石握ったね。ちょっと右かな。これで最後のイザナミとかだったらもうね、勝つだね。
最後の時間は何やらかっすよね。さあちょっとここあんまりやってるとまずいっすね。こっち行きますか。ちょっとずれたらごめんね。よし、あ、大丈夫大丈夫な、うん、あ、ゾンビ左右上、いいね。ベルダンディは難しい、難しい、あんまり左から回転してくるみたいな。ただ、たぶん2匹倒すの無理だから、じゃあ地味にやってるか。こうやって、この辺並べてもらってるとかな。上に行くじゃん、いいじゃん。あ、やべえ、ちょっとプレッシャー。おっしゃ、やばいやばい、これ並びが超微妙なとこにいんだよね、2匹とも。ああ、届きんだ。抜けられるかな。ああ、抜けらんねー。復活すな。2連続復活しないっていうことはあんまりないんです。やばいやばいやばい、やばくないこれ。ハート、ハートは取れないな、この位置では。並みで取れるから、うん、なんか覚えちゃっていいよ、また配置しよう。あ、取れた、取れた。で、上のゾンビがちょっとやばいな、これ苦戦してるわ、ゾンビで。よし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 。で、ベルダンディ斜めには当てたいけどね。いっぱい倒していくっていうの、あ、でもあんま倒せそうにないよな、これ。まあ、いけ、ベルダンディならいけるさ。いける、よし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 。うわー、で、だから、手間取っております、手間取っておりますね。そしてちょっと、ヒカキン氏やばい、朝ごはん食った瞬間なんか分かんないけど腹が猛烈に痛い。やばい、最悪、やばくなったらやってください。それ結構究極の状況なんで、それ多分こんな感じで。よっしゃ、よっしゃって言うと、まあ、ゾンビまず一体も倒してないからねっていう。あ、そうそう。ただ食らわないからね。あのハート維持しとかないと。維持しようか。どう抜けていく、抜けていく、右を打ってから。難しいんだよ、めっちゃ不安になっちゃう。場所いいじゃん。あ、そこに当てれば上に食らわせられるから。うん、いいいいいい。ただ下が全然食らってないのがね。いやちょっときついな。下食らわせます。お、あ、いいんじゃない、多分倒した、あ、やってました、よっしゃー、よし、マネジメントだ、マネジメントタイムだ。一応上の方に、左上に配置。どうする、左右左右みたいな感じで上がっていく。うん、早いからね、ベルダンディ。うん、いいんじゃないでしょうか。あ、いい、あー、微妙、これだと右出ちゃうやつな。でもこれ、斜めどっちだろう、次2匹あっ、あ、こっちね。じゃあ、こういう感じで、あげます。あ、いいね。あ、うわぁ、ナナミの方だね、これ多分。うん。これさ、まあ、倒しちゃうのかな、下手したら。右にずらしていけるんじゃない。でもちょっと、こうやってさ、ちょっと薄く左に行く感じでさ、縦感で。うん。左にずらしていく。そうそうそう、この左にずらしていく。そういうことだ。そう。お、ああ、ナナミはいい位置だよ、これでも。まあまあか。その次、このナナミかな。あ、じゃないか。ナナミ2匹連れてくると、わかんなくなっちゃうんだよね。あー、こっちか。ここ入れないかな、ここ。入りたい、よっしゃ、あー、あー、今入りかけてるんだけどな。我慢しろ、イザナミのためだ。これはあんまずらしてほしくないね。やめとく？あ、でも、うん、ずらさない方がいい。下行こうかな。ぶつかっちゃうかもよ。あ、大丈夫。やばい、腹がめっちゃ痛い。上来てくれ、弱点上。上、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 上に来てないね。一撃のナナミが発動します。行きます。横間、あ、違う、
そいつだけでも倒したいね。下に置いとくか。うん、これやばいな。ごめん、久々に失敗したわ、あれ。うわー、手がやだな。ここでね、斜め使っちゃうとかなり後半厳しくなる。入るぞ。なんとか入るしかないよ。しゃあ、よしよしよし、ちょっと挽回したぜ、これで。挽回してる、挽回してる。横にもなってる。やばい、トイレ行きてー。うわー、レチリ倒しながら寄るもんな感じ。いいんじゃない？よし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 。ワープがね、ちょっとずっと元気に生きてる感じです。よし、ナナミ回復して、あ、いや、狙っていくわ。うるっ、あー、また入れない。やべべべべべ、そっちがやばいのか。あ、どうする。次ダメージオール来るけど、ナナミいるから大丈夫だから、うん、できたら、ナナミにはあんま当ててほしくない。当ててほしくない。ハートマってたやつは。オッケー。じゃあ、こっちに当てましょう。ベルダンディナナミかな、右の。うん。よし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 。よし、ナイスナイス。これ多分、ダメージオール、ここは耐えられるはずだから。どっか一面来るから。よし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 。これ突破します。あっしゃ、いきまーす。オーマイガッ、でも回復、やばい、いや、もう一面来るんで、次。あ、大丈夫、ベルダンディが襲われること。あ、横勘、横勘で大丈夫だ、もうこれ横勘で。うん、そう、うん、両方だって大丈夫なんだよ、その子。そうだよ、うん、ヨルムガンドでもう突破だ。ガンドン、よっしゃ。ヒカキンの腹が持つかどうかっていう問題だね。2つの戦いをしています。あ、でもさっき、まあ、僕ミスっちゃったんですけど、今のところ誰も使わずに突破できて、まあ、結果オーライで、あ、結果オーライじゃない。使います、使いましょう。跳ねます、ビーストライブ。ちょっと下がっちゃったな。ビーストライブ、ビーストライブ、おー、ビーストライブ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 。ちょっと調子が良くなってきた。次が、調子が、次が誰ですか。あ、これガンドさんは超横勘並みの右かな、これ。あ、左勘でもいいや。え、左勘というか、ここのこの2匹の間でもいい。あ、そういうこと。この、ここの弱点が、弱点が、そう、いいんじゃないかな。隙間行かないければいいんですけど、頼む。うわー、マッチッチ、これ勝てなかったらやばいね。これ頼みす、もうラッキーが出て、あ、夜のぞ、神がかったとこに、うん、夜のぞ、よく見ると可愛いじゃないか、可愛いじゃないか、よく見ると可愛いじゃないか、大丈夫。夜のぞ、よし、夜のだ、夜のにやってよ。敵色が暴れた、こいつは。夜のぞ涙、こっちから行きます。ゾンビ倒してる、かなりいい。やばい、これ平均値にちょっとこれ勝ったらお礼ですわ。まだ油断できないけど、さっき170万も当たってたんだ。当たってた、それはすごい。よっしゃ、よし、ヨルムさんのパンだね。そして縦勘で、縦勘で位置をキープします。ほぼ縦勘だね、ほぼ縦勘、ちょい右。これ余裕だね、もう半分以上食らってるもん。やっぱヨルムンさんの方が食いバテより安定するかもね。そうかもしれない、うん、何かと、ね、振ってなくてこれだからね。そうだ、振ってたり結構強いんだろうなね。これはですね、僕の、もう予想、左下かな、からヨルムンの方に、そう、しゃ、いいね、いいね、よっしゃ、そのナナミもいいね。これで、その上の方に行きたいね。そうですね。うわ、どうする、夜にか、11か、ハート取ろっか、取るか、うん、行きましょう。ゾンビ倒して、ゾンビじゃない、ワープ倒して、ハート、あの、よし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 、夜に、夜に、夜に、だ、これ大丈夫かな、大丈夫かな、大丈夫だ、無理、これ夜ムンな感じ。あ、ハート取りたいけど、これ入ってるよね、入ってるっぽいな。
ってことはだよ、こう、うん、上から出てくる、そう、出てきたらハート取れるかもしれない。うえっ、コルビシュパスタスあしゃスペシャルシャーピンシャーピンシャーピンやったー結構上にいるよ、上上がってこ、結構角度つけて上上がってこ、こうね、うん、アープ入っちゃうかもしんないけど、つけすぎつけすぎ、うん、シャーピンシャーピンよっしゃシャーピンよ、3匹残ってる、これこれいける、これはいけるぞ、これつくみせば取れてる、あ、それもビースドライブの時間がやってきました。ビースドライブタイム、やった、これ綺麗にいけるよ、ビースドライブタイム、真横でいきます、ビースドライブタイム、なんでこれさ、遅くなっちゃったの今、わかんねえけど、まだ見悪くないぞ、よし、よし、よし、おー、よしよしよし、あ、これベルダンディタイム、それもこれでさ、斜め2匹くっついてる、横にしらしら、そうだね、そうだね、で、結構薄くて超上がってくるよね、薄くても上がってくる、もうちょい薄くてもいいね、いいんじゃない、これ来た、これ来た、スラッシュいきます、おお強い、いいぞ、いいぞ、うわ強い、いいぞ、これはいけるっしょ、ちょっと、うわ強い、157万、これきて、すげえ、ヨルムンもあるんだよ、まだベルタンディのリュックを見とけ、これね、ごめん、ヨルムンの多分これもはやあんまりあれじゃない、出番はいらないんだ、いらなくしてくれ、むしろ上下、上下、上で入れないかな、これいきます、上下、上、あ、ヨルムヨルムヨルムパワー、ヨルムよっしゃ、あ、勝ったね、これ、どういうことどうする、一応使う、バハムート、これこうね、こういう感じで、バハムートで上、右のバハムート来ないから使う、うん、右の左のバハムート当てて、そうだな、頭当ててから、これ来たね、だって隕石も落ちてきて、普通にいけます、いやっ、よっしゃ、隕石隕石、やったー、これで落ちたらもう聖剣士の力がかなり、もう今回僕より聖剣士が活躍してます、さあ聖剣士のイザナミ2体目ゲットなるか、ほい、でもこれ綺麗に倒したからくださいって感じだね、お願いします、お願いします、お願いします、うわー綺麗な時ほどもらえない、結構もらえないね、でもやっぱヨルムンガンの好きになったな、結構結構もらえない、でもオッケンチー来い、オッケンチー来い、だトリプルオッケンチー来い、トリプルか、今あれですよ、セイキンゲームズで勝ってヒカキンゲームズで勝ったからね、うん、両方とも落ちた、2回勝ってるから、まあでもよかった、トリプルオッケンチーじゃなかったけど、ヨルムンガンと助かしたら持ってるってこと、余裕だね、ちょっと鍛えた方がいいね、はい、うん、あとあれじゃん、奥さんだったらテキーラ持ってるってことは持ってるからね、多分いけるんだけどね、いけるんだけど本当に、うん、というわけで勝つことはできましたがドロップしませんでした、ご視聴ありがとうございました、ありがとうございました、このヒカキンゲームズチャンネルをまだチャンネル登録お済みでないという方、ぜひぜひ登録お願いします、今スマートフォンからご覧の方はこの動画画面の下の方に見えるチャンネル登録ボタンを押すと登録できます、PC、タブレットからご覧の方は動画画面内のこちら側に見える登録ボタンを押していただければ登録できますので、ぜひぜひよろしくお願いします、その他私ヒカキンの LINE 公式アカウント、 Twitter、ブログのリンクもこの動画の概要欄に載せておきますので、ぜひぜひ友達登録フォローなどお待ちしております、バイ、うん